はい、こんにちは、タカです。昨日の相場なんですけども、こうチャートの方をしっかり見ていた方はすごくドルが弱く感じたと思うんですよね。ただこうドルインデックスなんかを見ていくと、まだサポートも割れていませんから、こう強さを感じたりもするかもしれませんけども、僕もこうずっとチャート見てましたんでね、やっぱりドルすごく弱く感じました。これ見てる人によってだいぶ景色は違うと思います。ドル円とかユーロドルとか、このあたりを見てる方はそんなにこう動きはなかったと思いますけども、ポンドやゴールドル、あとは金とか、あとは株価なんかもそうでしたけどね、このあたりを見ていた方は、昨日はもう月初ではありましたけどね、すごくよく動いた一日だったと思います。今年に入ってからドルずっと強かったわけですけどね、さすがに高値圏ですかね、ベースも早かったですから、少しこのドルの調整というのを、しっかり見ていかないといけない状況になってきたかもですね。そういった環境というのも少しこう踏まえながら、チャートの方を見ていただければと思います。まずこちらがユーロドル、時間足に冷え性を重ねています。昨日はドル弱かったわけですけども、ユーロも弱かったですからね。ですからこうユーロドルなんかをメインに見ている方は少し難しかったかもしれません。調整の戻り入っていて、現在流れが止まっての調整局面ですかね。週末にもこれは触れましたけども、下落トレンド見ている場合はもう戻り売り、見ていきやすい流れになってきたかと思います。ただその割にはこう売りが入ってこないんですね。底堅い動きにもなっています。むしろこういった動きを見ていれば、買いの流れも見えてくるわけで、ただまだ決着ついてない、高値も安値も抜けてないですからね。これ抜けてくれば次の流れも見えてはきそうですけども、抜けていない以上はレンジ相場を想定して見ていくことになります。この後見ていくドルストと比べてもらったら分かるかと思いますけども、ユーロドルだけが全然こう動きがないんですね。はい、こちらが15分足、4時間足を重ねています。短期足見てもそういった景色が見えてきますね。強い流れはあるんですけども、今は流れが止まっての調整局面、レンジがはっきり見えてます。ブレイクしてくれば次の流れも見えてきそうですし、ドル今弱いですからね、そうなるとメインシナリオは上に抜けてくる動き、ただ現在これレンジを見ていくんなら現在地はレンジの高値圏で、ロングは少し見づらい位置にはなります。現状まだ抜けてもいないですからね、少しこうやりにくい位置から今日はスタートということになってきそうで、様子見スタートになってくるんじゃないですかね。高値これが 0.98 の40あたり、安値が 0.97 の60あたり、このユーロドル、過去に 0.99 を割り込んでから強い売りの流れが出たという過去がありましたんで、もしこれ上の方に抜けてくるんなら次の目標は 0.99 にはなってくるとは思います。ドルも弱いわけですから、今日はこう高値圏での攻防を見ていくことになりそうですかね。ただ買っていくにしてもちょっとこうサポートがまだ見えてこないですからね。例えばこの辺りにもう少しこう小さなレンジなんかを作ってくれると買いやすかったりもすると思いますけども、こういった流れが見えてくるにはどうしても時間もかかります。その間にこうポンと行ってしまったらこれはもう仕方がないと思いますんでね、こう慎重に行くんならまずはサポートを探したいところですね。じっくり待つのが大事かと思います。チャートの方を見ていくとこう上昇の形も見えてはいますんでね、こうメインシナリオは上に抜けてくる動き、強い流れは見たいなと思いますけども、今の位置が悪いですよね。少しでも抜けていればこう買いやすかったりもすると思いますけども、全くまだ抜けてはいないですから、そこは慎重に判断してもいいんじゃないかと思いますね。はい、変わりましてこちらがユーロ円、1時間足に冷え性を重ねています。今円が実はかなり弱いんですね。特にこうゴールド円とか、ポンド円とかこの辺り見ていくとこう強い買いが入ったりはしているんですけども、ユーロ円は少しこう上値が重い状況になってます。ユーロがちょっと弱いというのがその原因にあるんですけども、これはチャートの方から見ても迷っているのがよくわかりますね。サポート割れた売りのトレンドは見てますから、戻り売りを見てくる、何も間違いではないと思うんですね。ただこうなかなか売りが入ってこない。特に昨日なんかこうユーロもかなり弱かったですからね、こう売られるチャンスだったりもしたと思いますけども、ただ円も弱かったんですね。こうなると弱い通貨としてのペアですから、動かない、レンジそばにすごくなりやすかったりもします。言い換えれば底堅いと、戻りの中もたくさん入ってくる状況でなかなかこう下がらないわけですからね、ショートがすごく積み上がりやすいというのもあると思います。ショート勢が苦しむんなら、上に抜けてくる動きもこれは警戒は必要だと思います。ただこれはユーロ円だけではなくて他の国線も似たような環境ではあったんですよね。そんな中でこうユーロ円だけが決着がついてないですから、少しこうユーロの弱さというところも気にして見ていくことにはなりそうですけども、ただ今それ以上に円が弱そうですからね、いずれ抜けてくるかもですね。あとはドル次第ですかね。ドルも今弱いですから、ドルに売りが入ってくればユーロには買いが入りやすいというのはこう全体的な環境からもありますんで、そうなってくるとブレイクも出てくるかもですね。とにかく今言えるのはショート勢がすごく捕まりやすい値動きをしているということで、そしてこの動きは解消されていない、押しが入ってないですから逃げ場がないですよね。昨日はこう動きがなかったわけですけども、こういった環境が崩れてくるまでは僕はもうロング目線、青い波を意識して見ていこうかと思います。ただこれはもう昨日も同じ話をしましたけども、この環境崩れてくるのは、深い押しが入ってきた時になりますんで、
まあ、買っていくんなら近くにちゃんとサポートを置くことになります。まあ、そうなると今だとこう141円の50とかですかね、このあたりにサポート見えてますんで、まあ、今142円乗せようかという動きになってますけどね、まあ、少し距離もありますけども、この141の50あたりのこのサポートを利用しながら終わってくるまでは買い目線、しっかり固定して見ていこうかと思います。はい、変わりましてこちらがポンドドル、1時間足に冷え性を重ねています。このポンドかなりボラが大きい状況もやっぱり続きますね。これ週末のところでも触れましたけども、まあ、ポンド、まあ、正直こうファンダ的要素を見ていくんならポンドはなかなかやっぱ買えないと思います。ただ今はそういった状況ではないと思うんですよね。こう値が動くもんですから短期資金がすごく入りやすい、まあ、投機資金ですかね、こういったのがすごく入りやすい、まあ、要するにこうファンダだけでは語れない相場になってると思うんですよね。結果まあすごくやっぱショートも入りやすいと思いますから、まあ、その影響でこうなかなか下がらない。今度こうショートの買い戻しでどんどん底堅くもなっていて、結果行ってこいで戻したりもしてますんでね、なかなかこう売るチャンスがないような状況で、まあ、こういった状況見えてるわけですからね、やっぱり目線はロングになってくるんじゃないかと思います。今日も高値更新は見たいですね。ではどうなったらまたこう売りの流れを見ていけるのかとなると、これはもう短期ショート勢が解消されないとそうはならないと思いますんでね、ではこう一旦上の方に走るとかね、大きな売りがドンと入ってきてこう逃げ場を与えるとか、まあ、そういった動きが見えてくるまではもうロングでいいのかなと思いますんでね、まあ、そうなるとこう深い押し、この大きな押しに対してロング見る必要もないですからね、まあ、これは諦めればいいわけで、となってくるとこう近くにサポートを置きたいですね、そしてまあそのサポート終わったら一旦諦めると、それまではこう積極的なロングを意識して見ていきたいところです。昨日なんかもまさにまあそんな動きですね。はい、こちらが15分足、4時間足を重ねています。強い上昇に対しての調整局面があったわけですね。近くにサポートが見えたわけですけども、まあ、昨日でもこれ、まあ、200ポイントほどのレンジになってます。まあ、普段であれば200というとはまあそれなりにこう押しになってくると思いますけども、今のポンドっていうのはかなりボラが大きいですから、まあ、大した押しではないんですよね。まあ、昨日は無事このサポートから、上の方に抜けたという動きがあります。こういった動きを、まあ、今日以降もしっかり見ていきたいところですね。まずは近くにサポートをしっかり置く。このサポートを利用してロングを見ていく。まあ、日足が高値更新続けてますから、今日も高値更新は見たいところですから、今日もどこかにまずはサポートを探すところから始めていくことになりそうですかね。今まだこれトレンドが出てますからね、このままドーンと行ってしまったらちょっとチャンスは少ないかもしれませんけども、ただまあ調整挟んでくれるかもしれませんからね、ならまあこれもドーンと行ってしまったこの動きに対して僕はもうどうこうするつもりあまりないですけどね、ただ調整挟んでくれるんならこの調整はしっかり見ていこうかと思います。はい、変わりましてこちらがポンド円、1時間足に冷え性を重ねています。ポンド円もいい流れですね。ポンドドルとすごく似たような環境だと思います。売りの流れが強く出た、まあ、ポンドはなかなかこう買いにくい環境は確かにあると思いますけどね、ただこのボラです、すごくやっぱ短期資金、投機資金というのが入ってきているような状況で、ショートもたくさん入っているような状況だと思うんですね、だからこそなかなか下がっていかない。この環境が解消されるのは一回上の方に走るとかね、深い押しが入ってくるとか、そういった値動きだと思いますんで、まあ、そのうちこう深い押しに対してロングをするつもり僕はもう全くないですからね、なのでまあ浅いところにしっかりサポートを置いて、まあ、ここを基準に買っていけばいいんじゃないかと思います。まあ、これで結構リバウンドもしっかり出てますんでね、こう売りを見ていくんならこのサポート割れてから考えても十分間に合うかと思います。はい、こちらが15分足、4時間足を重ねています。昨日もまあ似たような環境でしたけども、上昇トレンドに対して調整、レンジが見えてます。押しも浅かったですよね。こういった浅い押し、このサポートをうまく探してロングは見たいところです。まあ浅いといってもまあレンジ幅で言うと2円ぐらいあるんですけどね、ただ今のこのポンド円の相場というのはもう相当大きなボラのある相場ですから、まあ、1円2円ぐらいの調整というのはこれはもう仕方がないと思います。今のこのポンド円を触っていこうと思うんであれば、これぐらいの値動きはあるもんだと、そこもしっかり理解してやっていくべきだと思いますね。普段の感覚でやってしまったらこのボラにやられてしまうと思いますんで、まあ、そこだけ十分注意ですかね。サイズは落としても全然いいと思いますね。その分値幅を余裕を持たして、流れを見ていく方がまあ流れにはすごく乗りやすいかなと思います。今のポンド円も高値も抜けてきてますからね、あまりこの動きに自分は逆らいたくはないですかね。今日もまあ近くにサポートを置く、まずこのサポート探しからの今日はスタートになってきそうですね。このサポート見つけて、まずはロングは見たいと思います。はい、変わりましてこちらが5ドルドル、1時間足に冷え性を重ねています。個人的に昨日値動きをしっかり見ていた通貨の一つになります。というのもまあトレードをやっていたわけではなかったんですけども、月末ですよね、この5ドルかなり弱かったんですよね。まあ、飛び切りこの5ドルだけが弱かったんですけどね、ただも月末も絡んでいました。四半期ということもありましたんで、本当にこの動きがトレンドとして出てくるのかどうかというのはちょっとわからなかったんですよね。実際まあこうやってチャートの方を見ていくとサポート確かに割っているんですよね。
これを割と見ていくんなら下落トレンドになりますから、まあ、どんどん売っていけということになるわけですけども、まあ、そこが少し分からなかったので、まあ、昨日のこの動きでしっかり判断したいなと思ってました。そしてまあ結果がこれなんですよね、まあ、こうなってしまうと下落トレンド、に対しての調整局面と見ていくのが妥当かと思うんですけどどうですかね、さらに言ってしまえば下を試してダメだった形が、月末にありましたんで次はこう高値を試す展開と、さらにはこれ2回目の安値試しですからね、まあ、その結果抜けなかったということにもなりますんで、これは波の反転にも警戒心は持ってしまいます。今日はこの高値圏での攻防ということにもなってきそうですけども、今ドルも弱いですからね、すぐに抜けてしまうかもしれないですね。ただまだレンジ相場ですから、レンジの高値ということもありますので、これが少しやりにくい部分ですよね。梅雨の自分は分かるんだけども、まだ高値圏、買いは慎重に見たい場所になります。はい、こちらが15分足4時間足を重ねています。短期足見ても景色は変わらないですね。レンジ相場が見えています。安値を2回試して抜けなかったという、これが一つの事実ですね。次はこう上を試す形と、まあ、レンジの中ではよくある話ではありますけども、ただこの決着というのがまだついてないですね。ただ昨日は結構トレンドが強かったんで、言い換えればこれ強すぎるんですよね。サポートが見えてこないんで、買っていこうと思えばやっぱりこうサポートを探したいところ、朝からドーンと行ってしまったらなかなかまあこの動きついていくのは大変だと思います。現在地がレンジ高値圏ですからね、こう売っていくという考えもあるかと思いますけども、ただ全くまだ流れも止まってないですしね、まあ、売りも入りやすそうな場所ですから、上昇に対しての、売りが入ってくれば調整の形も見えてくると思いますんで、もしこう売っていくんならこの調整のレンジ加減、こういったサポートを割り込んでから売っても十分間に合うとも思います。まあ、売りは焦らなくてもいいように思いますね。今警戒したいのは上の方に抜けるかどうかというところで、まあ、朝から行ってしまったらこの動きは僕はもうついてはいけないと思いますね。ただどうなるかわからない、調整挟んでくれるかもしれませんから、この調整挟んだ際にはこれはしっかり見たいところです。まあ、当然サポートなんかも近くに見えてくればこれはロングは検討したいところ。まあ、日足を見ていればこれ抜けていたわけですからね、戻りの中もたくさん入りやすい状況はあったように思います。だからこそこうショートが捕まりやすい状況というのもあったように思いますんで、これもまあポンドと環境は一緒ですかね。深い押しが入ってしまったらまあ逃げ場を与えてしまいますから、これをロングする必要もないと思うんですよね。ですからまあ買いを見ていく際にこの動きにつけやすいはないわけですからね。なのでこう浅いところにサポートを置いて一旦そこをバックにロング見ていくのが今いいのかなと。高値ブレイクも全然期待できる環境だと思いますんで、今日はこの高値更新を期待したロングというのを考えてみていこうかと思いますけども、ただ全く今サポートが見えてないですからね。例えばまあこのようなサポートですかね、こういったのをまずはしっかり見つけていきたいところですね。はい、変わりましてこちらが5ドル円1時間足に冷やしを重ねています。これも5ドルドルと同じで、先月末ですね、これサポート割れてますよね。これを見ていけば戻り売りということになるわけですけども、まあ、実際これが本当に売りなのかどうなのか、これが分からなかったですからね。ですから昨日のこの動きが本当に大事だったわけで、これをしっかり値動き見ていたわけですけども、またこれ安値更新しなかったです。まあ、そうなるとこう戻り売りでは今はないと思いますね。改めて今のこのチャートを見ていくと、下落トレンドに対して、まあ、調整レンジと見ていくのが妥当かなと思います。しかもこう1回下を試したんですね。2回目の安値試しにもなっていますから、下を試してダメ、だからこそこう次は上を試すと。まあ、その結果こう少し抜けたりもしてます。まあ、これを抜けても見る必要はないと思いますけども、ただまだこう売りなんかも入ってないですからね。今日この高値圏での攻防になってきそうで、まだこう流れも止まってはいない状況ですから、僕ならやっぱりロング目線で見たいところですね。もし抜けてくれば最初の目標波の起き点 96.5 というのも見えてきます。現在94円ですから、こう見ていけばまだ上げ余地もあります。はい、こちらが15分足4時間足を重ねています。短期足見ても同じ景色が見えてきます。レンジ相場ですね。下を試してダメで、次は上を試す形、まだ売りの方は入ってないですね。まあ、当然レンジの高値ですからロングも慎重にはなるんですけども、ただ日足が1回下のに抜けていたという動きがありましたので、当然まあ昨日はこう戻り売りなんか入りやすかったと思います。だからこそこうショートが捕まりやすい、まあ、そういった状況も今ありますんでね、積極的にまずはログは見たいところですね。ただまあ積極的とは言ってもこうサポートも何もないような状況で買っていくというのは難しいと思います。ただ今強いんですよね。このまま朝からドーンと行ってしまったらまあなかなかまあこの動きついていくのは難しいと思いますけども、ただどうなるかわからないですからね。高値圏で攻防なんかは出てきてもおかしくないわけで、こういった攻防の形が見えてくると一旦やっぱりサポートは見えてくると思いますので、こういったサポートを利用したロングというのを考えてはいきたいです。まあ、高値圏ですからね、こう一旦上値が重くなるような状況というのも期待はしたいところですね。
ただまあ注意したいのはこの深い押しですね。こう深い押しが入ってしまったらここレンジですからね、またこう売りのターンにもなってしまいますから、これをロングで見ていく必要はないと思います。ロングしていくならこの動きに付き合う必要がないですから、ある意味こうロング勢にとってはもう分かりやすい状況だと思いますんでね、あとはこう近くにサポートを探すだけという状況ですから、まあ、行ってしまったらもう仕方がないですけどね、まあ、この辺りでこう持ち合いそばになるんであればそのサポートをまずは探してから、そこを利用したロングというのを考えてはいきたいと思います。はい、ということで、今日なんですけども、まずはこの線個人的には注目はしたいですかね、特にこのポンド円、あとはこの5ドル円ですかね、この2つの通貨に関してはいい買いも昨日入ってますんでね、まあ、高値まだ抜けてはいないですけども、今日この抜けをしっかり期待して値動きというのを見ていきたいと思います。ではなぜこの線に注目をしているかというと、これはドル円が強いからですね。ドルはこう明らかに上値が重い状況なんですけども、それでもドル円強いんですね。ということは円がより弱いということになりますんで、まあ、となるとこの円の弱さというところがまあ一番に注目したいということになりますかね。ただまあ介入なんかまあ確かに怖いですけどね、ただまあそればっかりを考えててもトレードできないですから、介入に警戒はしつつも、この円安トレンドというのをまずは追っていきたいと思います。ただまあドルも弱いですからね、ドル相もやっぱりロング目線は変わらないです。基本的にこうドル相も黒線もロング目線ということにはなってきますかね。まあレンジの高値というのはありますから、買っていくにしても買っていく場所、あとタイミングですね、こういったのは大事になってくると思いますけども、ただまあ昨日かなり強かった分、現状近くにサポートがないですから、ね、もうこのまま行ってしまったら仕方がないと思いますんで、そこも割り切って見ていこうかと思います。今回は以上になります。ドル円やドルインデックス株式については別動画になっています。概要欄の方にリンクの方も貼っていますので参考にしてください。それでは今日も頑張っていきましょう。